うん、こんにちは。 昨日、昨日リクエストしてくれてありがとうございます。それで、コメント、コメントをたくさん、たくさん残して応援してくれて、本当にありがとうございます。 ニオンの話をしましょう。うん、そうですね。 年ぐらいはっちだから <laughs> 今でも考えたらその20年の前と今の私で全然変わんないちょっとだけ変わったけどあんまり変わってないその時の私は私で 私だけただ時間がちょっと過ぎただけですね変わったことはないでも旅行とか文化のその、うん、そんなものはたくさん変わりましたで20年前だったらその時は 韓国と日本とお互いに何にも知らなかったんですねインターネットも、うん、なかったしインターネットあったけど日本でそんなつながってなかったんですだから一番最初ボアだったんですねボアが韓国に行ってにて 電気持ってったでしょだから私はちょっとその前に日本に行ってたから韓国人が日本にいたら、うん、珍しい珍しいあんまりいなかったんですねで韓国の文化もうんほとんど知らなかったしだから 私の場合は日本のことを全然来て,ても見,見てないし来てないしどんな帳もなくていてたから特に特になんかびっくりすることがたくさんありましたあそうですねだから今、 Gracias. 私はこのうどんを食べられなかったんですねラーメンとかそんな麺よりときょとかそんな食べれなかったけど日本にいてその富士富士山のところにあるそののところにある 食べて、本当にびっくりして。口の中に入れたら、うどんがね。口の中で。ああ、なんと。<laughs> 驚いて。 もみたいにおどんがね 行ったことないい人もいるでしょう、日本の方で私は温度あまり嫌いいのでそんな山とか登ったことないんですでももう日本来たらもう一回登ってみましょうと思っておじさんのこの真ん中まで5時ぐらいに到着したかな4時半ぐらいちょっと寒い時だったんです だから、5時ぐらいだったらと明るいけど胃がこう下がるちょっとそのぐらいに到着しましたね。で私もと <laughs> うん驚きました。 コしたその私の気分 見たその色があの現実の中に <laughs> 中で私の目の前で現れたあなんかそれもマジックだったんですあの空の景色うわあってああ信じられないこの 地球でこんなに美しい色ってあるわな,なんか表現できないぐらい美しくてびっくりしただからまた見に行ってみたいですそれをそれが一番三種色だった ディズニーランドもいたけど、うん、ディズニーランドより私はそれが本当にショックだったその自然のうちこしさそれとうん日本で日本でびっくりしたのは、うん、やっぱりあの男前の綺麗な私の はいっぱいいる。それでびっくりしました。<laughs> から今私が書いたらお日本、韓国で中人の中であ、違う。3中人の中で一人ぐらいちょっと男前、モテる男がいるとしたら日本だったら中人 十分の一、十人の中で一人が。男前。かな。それ、もっと。以上かもわかんない。本当にそれびっくりした。日本の。男って、わあ、こんなに。うん、正直って。ああ、で、女男は。五人の。五人,で人。で一人が。 一人は韓国の基準で見たらすごくモテるくらいの男前だからきれい男はきれいだから日本の女は羨ましい <laughs> 本当に羨ましい <laughs> でも 日本で、うん、その男前で考える基準は韓国とちょっと違うみたいんですねでもこっちから見るとかなり綺麗、うん、な男が多かったんですだからそのことわざもあるじゃないですかギターは女南は女。 中国の女が、うん、綺麗でってでしょやっぱり男は、うん、日本ですね <laughs> そ,れ、うん、それと本当にびっくりしたの、うん、それと、ね、日本のゲームセンターゲームセンター 本当に大きくて、韓国では。うん、あの考えもできるぐらいの。そんな大きさだったんです。で。その時韓国。 あびっくりしたんですねえっとそれとまだ本当にあこれは本当に何回何回見ても理解できなくないしななんだあれ <laughs> なんか30回なんかその日本でね何年 2、3年ぐらい見ても、あれは本当に珍しいなぁと思ってるのは、車の中に、あの、光ってるアクセサリーっていっぱいつけてる若い子たち。その時、私の、そうだよね、その時、若い子じゃなかった、私と同じ、20代の、 その人たちがみんなイカてるそんなあの車の中に林業とかこのビジュラーをイカてるポコポコなんか出るのとかもうすっごいもう車によって全部その飾りが違うんですねだ,だからその車を持ってる人とは会ったことないけど マッチで壊していたりそうするの見たら、本当にその糸にあって、なんか本当に切ってみたかったんです。これなんですかなんでこんなにつけた テレビの番組であの珍しい人がいいがっぱい出るんですねなんか掃除しないとか辛いものばっかり食べてる人とかわさびばっかり食べれてる人とかお金を無駄にいっぱい使ってる人もうすっごく金持ってる人とかすっごくショッキングな人が出てるんじゃないですか。そ私それ見て 日本は本当に珍しい人が集まって住んでる国かなあんな人が多い多いと思っただから TV のテレビに出る人は韓国にはいないと思うし思って日本だけいると思ったんです何ていう何とか言ったら韓国はこう文化が 日本より20年ぐらい遅れてるって聞いたんですね。だから今は韓国の番組でそんな珍しい人が出るんです。だから案内人は本当に珍しい人ってわかるけど、その番組は似てるのも、ちょっと似てる番組も韓国にはなかったんです、全然。だから私は大麻塩の乗って20年後に 日本に行っただか映画見たら何年前に来た主人公っているじゃないですか私そう今考えたらそうですね20年後にタイムシフトでってそのテレビの番組を見てあのすっごくピコリしてあ,あんな人がいるんだ日本には。でも実は そんな人は韓国にもどこでも今でも昔でもいた人なんですねだからそれがちょっとショックで結構長く長く続きました結構23年ぐらい過ぎてああなんな人はそんなたくさんいる人じゃないなと思ったけど結構いるとは思ったんですね、うん、だからそれが文化ショックだった あ,れとあトラックのそのチューニントラックもそれもうんあそれはねすごいなと思ったんですええー、それはすごいと思って、うん、それは理解できないなんでそんなにお金それそこになんでもったいないなと思ったんですで 本当にまたショッキングだったのはうんちっちゃいちっちゃい百貨店にいたらあのおばあさんがい働いたんですね結構7歳ぐらい70歳ぐらいのおばあさんが働いていた韓国にはそのお70歳だったら もう、そんなところで働く事態じゃなかったんです韓国はみんな田舎でこう働いたりうんそれと都会にいても働かなかったんです働けないうんそうだけど今でも赤点で働いてるおばさんとかおじさんいないですみんな若いでもその ゃで、うん、で,でかいマットですねでかいマットで働いてるのも汚職なのにあのおばさんが髪の毛が <laughs> 部分的な、その、染めた感じじゃなくて、全体、全体が青だったので。で、だんだん、そのショックでね、30秒ぐらい、動けなかったんです。で、本当にびっくりしました。 行ってそこ行ったらね、外国人とかいっぱいいるじゃないですか、クラブと。うん、もう夢、クラブがあると、ナイトクラブがあると来たけど、そこは、うん、行く機会がなかったんですね。だから六分機回行ったけど、ちっちゃいクラブは行ったんだけど、ちっちゃいクラブ行ったら、 女の子4人がグループみたいです。女の子がこう、踊ってるんですねでもそれが私の目には踊りじゃなくてあのアプリカのその踊りみたいなサッカスサッカスみたいにそんなこう逆にこう逆に。こう逆に の腰とお尻をもうすごくバイブレーションみたいにも <laughs> うバッと出るのあるじゃないですかだからなんか踊りは踊りじゃなかったそれはソックスみたいなだからなんすごく力強そうに見える女4人がね、まあ、色も黒かったけどあのこう逆に そのたて、お尻をバリブレーションに <laughs>。<laughs> 何これ、サ <laughs> ブショックだったんですね。だけどやっぱりそのアフリカのそのような文化が二年ぐらい前か、今ちょっと韓国に来てるみたい。 今タイマシンを乗ってうん到着したみたいです遅いですね日本がちょっとそんなのその面ではすっごく早いですねでその時私が本当によく聴いてた歌は「いちおめてく」歌「歌ダイカルのいつを止めていく」がすっごく 浜崎あゆみの歌よりオートティックがもっと臨機を持ってたんです。うん、それがすっごく盛り上がった時、私がオートメティックを好きになって日本の 私もそのオートメティックが、うん、聞くと幸せだったで一応「オトメリ」そばにいるだけで <laughs> そうそう忘れちゃったもう <laughs> なんかオートメティックの歌来たらエナジーも出るし、うん、自分があ私幸せだなと なんか感じる、そんな気分になって「求トメティック」が大好きなんで「私の大切な思い出の歌です」であん、ね、まりで昔の昔の話だったんです。 しねたらいい夢見ておやすみなさい。